どうもこんにちは。今回の動画ではこちらキャンプ用に購入しました焚き火台を紹介したいと思います。こちらの商品なんですけども、こちら港電機工業さんの港ワークスというブランドから出ております MOL 焚き火台 MOL-X20 という商品でして、この本体一式とそれとは別に極厚鉄板の L サイズというものと替え用のロストル、替え用のグリルがついた4点セットのものを購入しました。それでは早速開封したいと思います。以上一式出しましたけども、一旦この鉄板と予備のロストルと予備のグリル台はどかしましょうかね。こちら本体一式のみのパーツすべてを並べた状態になります。それではちょっとパーツを見ていきましょう。まずこちら底面パネル、こちらが側面パネル。なんか表面がテカってて汚れてるっぽい感じがあるんですけども、まあ汚れてますね。油のようなものがという状況です。反対側のサイドパネル、後方パネル、これは綺麗ですね。穴はすでに被膜がついている状態のものに穴を開けたものと思われます。中は被膜ついておりません。黒革になってないですね、穴の中は。断面もそうなんですかね。ちょっと分かんないですけど、分かんないです、はい、前面パネル MOL とかっこいいですね。ロゴが入ってます。バリを取った跡があります。削ってますね。ロストル押して曲げてるんだ。これがほんのりこう極端に言うと V 字のように曲がってる印象を受けますけど、はい、ロストルです。五徳グリル、五徳グリル、そして皮下希望がついてます。持ちやすいですね。これも同じ質感ですね、この黒革鉄と。そしてこれが鉄板用ハンドルという名称でして、鉄板を持ち上げたり前面パネルの高さ変えたりするときに持ち上げるパーツ。そして収納袋がいいものがついてます。ロゴがちゃんと入ってて、メイドインパキスタン、いいんじゃないですかね。ちゃんとしっかり縫われてます。いいですね。これらの重さが一式付属品を省いて 6.2 kg ということなので測ってみたいと思います。低バンプ 1525g、 側面パネル1枚目 634g、 2枚目同じく 634g、 背面パネル 1019g、 前面パネル 1015g、 ロストル 672g、 五徳 739g、 鉄板用ハンドルが 52g、 皮下希望が 86g 以上になります。それらを一式袋に入れるとどうなるか。ここに一式乗せます。さあレッツゴー。 6.3 kg になりますね。鉄板用ハンドルと皮下希望の乗せてみましょう。同じく 6.3 kg、大体 6.3 kg。以上重さの測定でした。それでは組み立てていきたいと思います。まず1番、後方パネルと側面パネルを組み立てる。後方パネルは内向きに沿った面を内側に向けて取り付けてくださいということで、ちょっと沿ってるんですね。この沿った面が内側でこっちが外側。ここの切り込みに入れると、そしてこちらもう安定してます。そして2番、底面パネルを取り付ける。切り込みに入る。そして3番、
ロストルを置く、この穴にこの突起の位置を合わせて乗っけるとずれなくなる。ここ持つとか持ち上げるとき底面パネルを持って持ち上げようとすると取れちゃうんで、ここですね、側面パネルの下を持ちながら持ち上げると持ち上げられます。でロストレから底面パネルの高さが1センチほど浮いてるんですね。これ1センチほど浮いてる状態ですね。続きまして4番、前面パネルを取り付ける。前面パネル上部の爪を側面パネルの穴に引っ掛けます。高さは3段階に調節できます。爪を穴に引っ掛ける、それだけなんですね。シンプルで、前面パネルの高さが3段階に調節できるということで2番目3番目と。でこれが引っ掛けてるだけだからパカパカ下が開くんじゃないかと私心配してたんですけども、ちょっと開くぐらいですね。そんなに別に開かないと。この前面パネルが厚くなるんで鉄板用ハンドルを使うことで持ち上げれるんですよね、きっと。こうですね。ちなみにロストルなんかも持ち上げられると。そして最後5番、五徳を置く。ここに引っ掛けると。五徳がここだけじゃなくて中段2段と3段で高さが変えれると。 6.2 キロと重量はあるんですが、横が開口部になってまして手が入ってすんなり持ち上げられるのでちょっとした移動はできますね。はい、かっこいいですね。ちょっと気づいちゃったんですけど、せっかくの黒革鉄なんですがバリを取る時の処理だと思うんですけど、この見えますかね、これ。この内側の断面に関して言うと黒革が取れてるんですよね。ここがサビが出てきちゃうんじゃないかなっていう。こっちは大丈夫だな。こことここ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 と、あとそれに加えまして私が今回購入したのは4点セットなんで、本体に加えて替えのロストルと替えのグリル台とこれですよ、極厚鉄板 L サイズ。これが寸法が幅 250mm の奥行き 150mm、 高さが 13mm なんですけども、鉄板の厚さとしては 4.5mm と重さが 1.25kg でございます。重いです。ずっしりしてます。さらに鉄板用のハンドルが追加で2個もついております。1個でも持ち上げられるんですけど重いから2個使ってくださいと。ロゴがレーザー刻印みたいにされております。ここに1箇所だけですね。これがシーズニングがされてないのでシーズニングをしないといけません。いやーいいですね。かっこよくないですかこれ。さらにこの極厚鉄板用の袋がついてると。巾着袋ですね。タイ油紙とかでぐるぐる巻きにしてさらにこの中に入れた方がいいんじゃないかなと思うんですけど、こちらの袋にもロゴがちょっと霞んでますけどね、ロゴが入ってます。極厚鉄板 L サイズを入れるとこういうサイズ感。横には入んないで縦ですね。はい、これは開けずに取っておこうかなと思います。今ここに細めの巻き、この巻きの長さがですね、このちっちゃい方で32センチないぐらい、大体全部同じ長さだと思うんですけども、大体30センチ前後の巻きの細いものと太い巻きも持ってきました。長さは同じぐらいです。まずこの細めの巻きを、当然横からすんなり入るんですね、開いてるんで。このロストルが幅340ありますんで30センチの巻きがきれいに収まると。で前からも入れれると。そしてこの大きめの巻きも横からも入るし、さすがにこれは横から何個も入るんですね。2個。さすがにこうガチめのはちょっとあんま入んないですね。頑丈ですんでびくともしません。はい。こんな感じでございます。
また使用例としまして、風よけとして使うと、側面パネルと後方パネルだけの3枚構成で風よけにもなるということで、こうして使えると。でも横が抜けてますからね、これね、風よけの意味があるのかっていうちょっと疑問ではありますけども、少なくとも後ろは守ってくれるということですかね。ちなみに頑丈なのでダッチオーブンも余裕で置けます。雑に置けちゃう、この感じ素晴らしい。前面パネル外しても合成バッチリです。奥行きが足りない可能性が置けますね。これ8インチなんですね。ただこれを上げると何インチだろうと置けますよね。10インチでもという感じでございます。はい、こちら用意しました。私の手持ちのコールマンの鍋とフライパン、それぞれサイズが、フライパンが 18.5mm、17cm、17.0 と、このサイズのものを乗せてみるとこんな感じでございます。2段目とか3段目だとここだと同時に2個は乗らないんですね。ご存知メスティン16センチぐらいと9センチぐらいですね。これは同時にいけますね。はい、こんな感じ。フライパンはメスティン素晴らしいですね。メスティンが素晴らしいですね。これはあとはこういうロースターですよね。計15センチジャストぐらいですね。15センチ、当然メスが乗ります。白カップを並べてみたいなと思います。12センチぐらい、3つぐらいなら余裕で乗りますと。4つもいけるんですか。4つもいけますね。あとこれ100均の網なんですけど、こういうのを直接乗らない、この辺まあなんか対比させておく時とかに使えるんですかね。ちょっと違いましたか。それとですね、私今回他社製品になるんですけども、こちらキャプテンスタッフさんのですね、ダッチオーブンスタンドという網を購入しておりまして、結構太いワイヤーで、ワイヤーの外径が 7mm の太さです。製品サイズ 435mm×285mm、 重量が約 1kg ということで 1104g と 1.1kg あるんですが、これをご得代わりにならないかなと思いまして、ここで切ったら洗いごとくになるかな。いらないんですかね。これで 1.1kg なんで、ここだけ切り出したら半分ぐらいになると思うんで 500g ぐらいになると思うんですよね。一方純正の五徳がさっき測りましたけど 739g とちょっと重いんで軽量化できるかな。でもそんな変わんないですよね。いいか。あと火消し筒を火を消してパサパサパサと上をちょいて、こうですよね。以上、港ワークさんの MOL 焚き火台の開封と重量計測でした。